マリンモの水替えを今しました、こちらが西洋のねマリモで、かなり大きいんですけど、なかなか成長はしてるのかしてないのかわからない状態で、こっち側がね北海道阿寒湖のマリモで、こっち側はだいぶ成長しましたね。わかります。阿寒湖マリモ、こっち側は西洋のマリモでね、たびたびまあ1週間に1回ぐらいは水替えしてあげないとダメなんですけど、横着して2週間に1回とかになってますね。僕には飼育する能力がないのか、世話をする能力がないのか、水替えもなかなか思うようにできてません。西洋のマリモは緑やけど、阿寒湖のマリモちょっと汚い色が、やっぱ水変えてないからかな。あんまり頻繁に変えたら綺麗くなるのかな。それでは皆さん、さようなら。じゃあね、バイバーイ。